ベッドで考え事をしているキラリ。なんだか眠れなくなっている様子。今日の学校、あの子にこうすればよかったな。はあ、後悔。寝る前は不安を処理しやすい時間帯。でも考え続けると交感神経が優位になり、眠れなくなる。メモに書いて、脳から外すと落ち着きますよ。考えは外に出す。リフェーデービル。